はい、こんにちはは。こんにちは。はい、こんにちは。今回は、おままごとしていきたいと思います。ここにまな板があるし、お野菜いっぱいあるね。何ある？人参と、ピーマンとトマトとウインナーとトマト。ね、人参とピーマンとトマトとトウモロコシあるね。これなら、このかっこいい剣で、かっこいい剣ね。このかっこいい剣で、ちょっと切ってもらおうかな。じゃあ、あやちゃんから。はい、どうぞ。ピーマン切れるかな？お不器用ながらも。すごい切り方してるね。ピーマン。はい、次はお姉ちゃんじゃあ切ろうかね。はい。じゃあ人参切ってくれますか？はい。おおジョギジョギジョギはい、1個。はい、はい、3つに切れました。はい。あ、まだトマトあるね。トマトじゃあ切ってみようかね。じゃあ順番ね。はい、トマト切ってください。トマト切れる？はい、切ってください。3つの僕にはちょっと難しいかな？3つ。違うよ。何歳ですか？3つですね。3つの僕はちょっと難しそうだ。お、3つの僕でも切れる。ほんなら、お姉ちゃん、人参をじゃあちょっと切りましょうか。はい。ウインナーはかっこいい剣で。切れた。切れました。ほんなら野菜を切れたんで、こっちのかわいいキッチンで、ちょっと鍋にじゃあ入れてもらいましょう。はい、鍋に入れてください。人参と、何入れようかね。人参と何入れたい？これ。はい、人参とじゃあトマト。はい、じゃあちょっとどかしてくれる？ごめんね。はい、蓋を開けて、トマトとトウモロコシ。これでいっぱいいっぱいだね。これなら蓋を閉めてください。まだはい、トマトとトウモロコシと。はい。はい、じゃあ、いいがに閉まらんけど、盛りだくさんだけど、はい、ここで、スイッチ入れてください。そこ。はい、スイッチ入れました。ほんなら、こっちのフライパンで、トマトばっかりだね。トマトと、ピーマンと、じゃあトマトとピーマンで、じゃあ、ここにこのかっこいいのあるね。これで炒めてください。おお、炒めれますか？落ちた。あちち。あちい？熱い？3歳の僕暴れとる。ちゃんとここ持って炒めるんだよ。お皿も落ちてきた。うわー、カチャカチャや。カチャカチャだ。はい、炒めました。はい、上手やね。ここには、大きいのと小さいコップがあるね。コップがあるし、お水入れる。ちょっとじゃあ、お水入れようかね。どこにお水入れる？じゃあ、これでお水を入れてください。ここに。はい。ここにお水を入れてください。はい、ポットで、はい。ジョボジョボジョボ、ジョボジョボジョボ。はい。2人分、お水を入れました。ほ
ほんならこのお皿にこの炒めたお野菜乗っけてください。おー、豪快。でお鍋で煮たトウモロコシとトマトですね。これもお鍋に、おー、ごちゃ混ぜ。ごちゃ混ぜのお料理が完成しました。はい、パチパチは、はい、パチパチ。よし。いや、これを、ちょっとじゃあ、ピーマンちょっと食べてみようか。はい、食べてくれますか。あられ。ほら、誰でも真似するからダメですよ。はい。はい。綺麗になくなりました。皆さんも残さず食べてくださいね。はい。それでは終わりたいと思います。はい。はい、バイバイ言うよ。はい、いっせーので。バイバイ。はーい、終わります。